これからお話しするのは前回のお話のちょっと補足なんですけど、勉強するとなぜアホになるのかっていう理由とそのメカニズムについてお話ししていきたいと思います。で、勉強がって言ってしまうとまた語弊があるんで、もっと細かく定義をすると、勉強嫌で嫌で仕方がないのに無理やりやっている、させられている子どもたちっていう前提で話をしていきますね。勉強がもし好きでやってらっしゃる方、興味のあることとかね、関心のあることを覚えるってことはすごくね、あの脳にとっても精神的にもプラスになるのでそれはいいんですけど、あの勉強を嫌でやっている人たちにとっては勉強すればするほどアホになるのはなぜかっていう話をしていくと、まずですね、あの何でしょうね、嫌なことをやってるのに脳にとっていいはずないじゃないですか、まず前提としてね。でそれは勉強だからっていうわけじゃなくて何でもそうだと思うんですよ。やりたくないことしたくないことを無理やりさせられてて脳が喜ぶわけなくて、でもなぜか学校教育の中ではそれがまかり通ってるんですね。あの勉強しないことは良くないことであると、勉強にやる気がないんだこの子はっていう言い方になるわけです。でもやる気になるわけがなくて勉強したくないって言ってるんだからやる気になるわけないんですよ。でもそれがなぜかなんかおかしいことのように言われてて、それが子どもたちを要は苦しめてる原因ですよね。だから勉強が絶対であるとか学校に通うことが善であるっていう考え方をまずやめていただくことが、この要は呪縛からね解き放たれる一つの鍵かなと思っています。で、勉強する、まあ、もっと言うとその嫌だと思いながら勉強を無理やりするってことがなぜアホになるのかっていうと、まず思考停止に陥ります。脳は、嫌いなことを避けたがるので、嫌いなことを無理やり例えば毎日授業で流し込まれるわけじゃないですか。興味のない授業だったり、授業がさほどうまくない先生とかね、あの自分があまり好きじゃない教師のさ授業を受けないといけないわけですけども、それを毎日毎日ですよ、毎日毎日半日以上かけてずっと流し込まれるわけです。それは脳は麻痺しますよね。嫌なことですから、嫌な情報を絶えず流され続けて脳は防衛本能として思考を停止させるっていう判断をします。だから授業中に寝てしまったりするわけです。睡眠時間が足りないとかじゃなくて脳がもうあのやめてって言ってるサインです。でそのまま脳が起きてる状態だとそのね、あの流れてくる余計な情報に潰されてしまうんで、脳が自分でシャットアウトするわけですよ。シャットダウンするわけです。だから眠くなったりとかするし、ぼーっとしたりする。でそういったことを毎日毎日、それこそ何ヶ月じゃないですよね、もう小学校中学校だけでも6年プラス3年で9年間、高校まで入れたら12年間です。その長い時間をずっとそういうふうに過ごしていけば、それは脳はもう考えることをできなくなりますよね。で将来使いもしない知識だけが頭に残るんだけど、興味がなくて覚えてるからもうどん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 忘れていくだけだし、忘れてしまって知識が全部なくなった段階でじゃあ何が残ってるのって言ったら何も残ってないんで、何も自分を変えることができずに要は大学生になったりとか、で大学生になって就活を迎える頃にあれ何で自分何してきたんだろうっていう話になってしまう。だからあの勉強するのであれば、勉強したい方は勉強すればいいし、勉強したくないんだったら勉強しない方がいいんですよ。でそれがなかなかできない、許されない環境だっていうのが一番の問題なので、ここは本当に大人の方にしか直せないところだと思います。教師の方とか保護者の方が勉強したくないというお子様のその声にね、どこまで付き合ってくれるかっていう話です。子供自身が勉強したくないんだっていう時に、あの大人の人たちって大体逃げるなって言うんですよね。我慢しなさいと、みんな嫌でもやってんだと、だからあなたもやれとね、勉強にやる気がないっていうのはおかしいと、もうやればいいだけじゃないかと、覚えればいいだけじゃないかって話をして押さえつけてしまう。でもそれが一番子供をダメにするので、それをもう一刻も早くやめていただきたい。特に教師の方とかね、あの学校というのは勉強させることがメインだったりするし、もちろん一人の教師の方が40人30人の生徒を見るわけだから、それはバラバラに動かれたらたまらないっていうのはあるかもしれないけれど、そういう仕組み自体がまずおかしいんであって、その前提の方が間違ってるんだから、それを子どもに押し付けるべきではないと私は思っています。で学校教育ずっとそれまでそういう形でやってきたから、それは当たり前だと思ってるけど、その当たり前は学校教育の中でしか通用しない当たり前であって、社会から見たらそれを早くやめてもっと本質的なことに切り替えてくれっていうのが本当のニーズなんで、そこに学校の教師とか保護者の方がいち早く反応し順応していかないといけないわけです。特にそれが求められるのが今の時代です。でもそれがなかなかできないから、ほとんどの方は子どもたちに勉強勉強ってさせてしまって、嫌な勉強を無理やりさせるんで子どもたちは勉強しながらアホになると、考える力を失っていくわけです。知識だけついたって考える力なかったら使えないから、意味がないっていうのはそういうことです。なので、これから皆さんに分かってもらいたいのは、勉強するんであれば正しい付き合い方を、正しいやり方をっていうのは、とにかく勉強っていうものはやれば頭が良くなるわけじゃないってことです。勉強のやり方が間違ってしまうと、勉強するほどアホになる、本当に頭が悪くなるばっかりなんで、まずは何のためにやるのか、将来のためですか、将来のためだっていうんだったら、じゃあ勉強がどんな将来にどういうふうにつながっていくのか、そこを具体的に説明してください。
で、それがもし説明できないのであれば、多分直感的にそう思ってるだけだし、そう思い込まされてるだけです。勉強は将来のためにはなりません。ただそれだけであれば。勉強をちゃんと将来につなげるつもりがあるんだったら、そのつもりでやらないと勉強は無駄になるだけです。アホになるだけです。本当にそれだけは忘れないでいただきたいし、そのことを念頭において、じゃあ勉強するのであれば、本気で将来につなげるためには、どんな将来に向かってどういうふうにつなげていけばいいのかを必死に考えてください。で、そのお手伝いをするのがブレイクスルーアカデミーだったりするんですけど、まあそこまでね、必死に考えて勉強しますっていう方はほとんどいないので、まあもし興味がある方は、まあこういう YouTube のチャンネルのコメント欄から聞いていただいてもいいですし、ホームページの方から問い合わせいただいてもいいんですので、とにかく、私は子供たちがね、本当に勉強に、勉強のせいで、要は潰されていくようなことをないようにしていきたいと思ってますので、ぜひここに共感いただける大人の方々はですね、いち早く反応し適用していただけたらと思います。今日もご視聴ありがとうございました。